J1 浦和が劇的 V を飾った6日のアジアチャンピオンズリーグ、アクル、決勝第2戦アルヒラル、サウジアラビア、戦がテレビ放映されず、ファンやサポーターの怒りが思わぬところにも飛び火している、アジア王者を決める一戦で浦和は 1-0 と快勝し、2戦合計 2-1 で史上最多となる3度目の優勝を果たしたが、大一番を中継したのはスポーツ配信大手、ダズンのみとあって、ファンやサポーターから地上波での放送がなかったことに疑問を呈する声が数多く湧き上がった。そうした中で、怒りの矛先が向けられているのが NHK だ。国民が受信料を払っているとあって、ネット上では、ネット配信でしか見れないってもはや NHK 受信料払う意味なくね、WBC みたいに後日でも深夜でもいいからアクル決勝1、2戦を NHK、BS 含め、で放送してくれないかな、放映権料の問題もあるだろうけど。こんな時こそ NHK だと思う、などと NHK の奮起を求める声が上がった。また、NHK は毎年何10億円も払って視聴率一桁の MLB 放送する余裕があるなら、日本の浦和レッズがアジア王者をかけて戦うアクル決勝を放送しろよ。国民から徴収した受信料で成り立ってるくせに特定の競技ばかり報道しやがって、試合出てない日の大谷のニュースが八村塁の PO より扱いでかいっておかしいだろ、との意見も。米大リーグで大谷翔平投手が出場するエンゼルスの試合は毎日放送しているとあって、サッカー界の大一番であるアクルを放送しないのはおかしいというわけだ。日本のテレビ界における野球の優遇に、サッカーファンの間で不満が高まっているようだ。